い、どうも、お茶碗北谷です。今日ね、どこ来たの。なんと、加賀市に来ております。参りますね、突撃隣の天狗ハーン加賀編。今日ね、加賀っていうんですよ。今日はですね、こちら今年の4月にできたばっかりの加賀キッズスクールテクテクの森さんにお邪魔したいと思います。おはようございます。おはようございます。突撃隣の天狗ハーンで来ました、高井です。おはようございます。マジで親父の実家来たみたいな。代表の小翔さんと吉村さん。はい、吉村と言います。小翔さんと呼ばれてます。よろしくお願いします。副代表の千秋さん。はい、千秋さんと呼ばれてます。よろしくお願いします。はい、じゃあどこへ行って何をしますか。天狗天狗のひまわり迷路。ひまわり迷路、今しかできないやんな。でもね、ひまわり迷路ね、やったことない。ない。あ、千秋さんない。はい、海、バッチャマイク。どっちも行く。周り迷路をやってみて、その後に行く。今日は、ハルト君とスコーちゃんはひまわり迷路で、その後、せいちゃんとたけちゃんとそうちゃんとハルト君で海へ行きます。では、用意スタート。すごい。これでいつも炊いてらっしゃるんですか。はい、これでいつも炊いてます。この釜で想像がかきたてられてます。もうすぐ実食です。もうご飯食えない。いいよ。今日のメニューってナスときゅうりの酢の物、浅めにつけたぬか漬け、ぬか漬け、玉ねぎの味噌汁とかまどで炊いた白ご飯です。食のこだわりみたいな。食材ですね、自然栽培、農薬も肥料も使わない。あとはなんかご近所さんにお野菜いただいたりとかするので、誰が作ったか分かるお野菜ありがたくいただいたり。あと味噌はこれは今年の冬にみんなで作った子供たち。はい、子供たちと一緒に。有機と自然栽培の違いっていうの、簡単に言うと肥料を入れてるか入れてないかになります。有機栽培っていうと、はい、まあ、農薬を使わないケースが多いんですけど、はい、動物の体育の専用だとかそういったものから有機栽培っていうのを作って入れてるのが有機栽培になるんですけど、自然栽培となるとその肥料すら入れない。すみません、聞いといて話して。あ、はい、もうめっちゃお腹減りました。これみんな食べるだけ。これ何すか。これ大葉味噌ですね。大葉味噌。はい、おいしい。いただきます。あんま、しゃんまい。おかず的な、シンプルな形じゃないですか、はい。これってなんか縁としてのこだわりみたいなのが終わりなんですか。シンプルで十分だなと思うところで、縁がないと思うんですけども、ここに入った時は食べるんですけど、基本としてはおかずだけで十分だし、それにもお漬物が入ったらもうそれ以上のものは必要ではないかなと思ってます。おいしい。しみる。いい感じで腹減ってるから、ね、おかわり。さらに味が加速するっていうのは、食べさせなきゃいけないっていう必要になるので、なるべく良いから必要なものを選び取って、自然に仕上げるのも必要な時が来れば、たけちゃん、なってもらったなと思って、以来、なんか食べなさいの世界で育ったので、はい、私もそうですね。食べたかったら食べるっしょっていう、はいはいはい、究極のこう自立というか、はい、自分で食べるものに選択しなさいっていう。食べるものになるお菓子とかそういうのは一切出してないので、フランス出すとしたら手に入った時はフルーツがあったりとか、たまにあるとか、秋になったらいろんな風味があったりとか、乾燥野菜とか切り干し大根とか、本当につまみみたいな、ただ干しただけの野菜とかっていうのを喜んでフランスとして食べてます。いろいろ衝撃な自然にその季節の野菜っていうのはたくさん入るので、あの食卓に並ぶのも季節の食べ物、旬のものだけになりますよね。あっという間に完食でございます。ご
できました。古き良き日本がここにあったシンプルイズベスト、ごちそうさまでした。美味しかったです。ごちそうさまでした。ありがとうございました。オールウェイ山頂の夕日みたいな温かい特定の森さんでした。次はあなたの演技、ごきげんよう。